27日日曜日無料セミナーを開催します。今回のテーマは子供に負担をかけない遺言書のめっちゃうまい作り方、遺言書の種類や作成の超重要ポイントを分かりやすくお話しします。詳細とご予約はコメント欄の URL からご確認いただけます。また9月のセミナーは頼れるご家族がいなくなるリスクに備えるための死後事務委任契約についてのセミナーを行います。10月は遺産トラブルを未然に防ぐ遺言執行者について順次お知らせしていきます。よろしくお願いいたします。いってらっしゃい。